鉄オカリナサークル風の音と申します。結成してから40年と経っているんですけれども、実力はなかなか思うように進みませんけれども、今日はみんなの中から一つにハーモニーをお届けしたいと思います。最初の曲はちょっと待ってね、今かかってきました。もう子供さんたち変えてしまいましたけれどもね、大勢のお客様と言ったらですけれども、カントリーロードからお送りしたいと思います。これはジブリ映画のですね、挿入歌で耳をすませばの中ですね。はい、それではカントリーロードをお送りいたします。続いての曲はですね、オカリナいろいろな大きさがあって、大きいほど低い音が出るんですけれども、今度はですね、3人でトリオでお送りしたいと思います。空に星があるように。この曲は荒木一郎さんが作詞作曲して歌ったんですね。1966年のヒットソングから空に星があるように。夕べもね、すごく暑くて寝苦しかったんですけれども、空を見上げると満天の星まではいかないんですけれども、星様がとても綺麗でした。それでは3人でお送りいたします。空に星があるように。
本番スタート。はい、ありがとうございました。空に星があるように。続いての曲はですね、テレビの時代劇からですね、今なんか黄金の番組をやるとやって放映されているようですけれども、水戸黄門からああ人生に涙、人生だから略もあるさ、本当にいろいろなことがあったと思いますけれども、被災地の広島や赤山の人たちもこれをどうぞ乗り越えていただきたいなと思います。よかったらですね、これは歌詞カード用意してないんですけれども、会場の皆さんきっとご存知だと思いますのでね、ぜひ歌っていただけたらと思います。それでは時代劇水戸黄門よりああ人生に涙、聴いてください。
ですね、サントアマミーを聞いていただきます。サントアマミーってどんな意味かなってちょっと調べてみました。フランス語でですね、恋人よ、君なしではっていう意味があるようです。なんかドキドキしちゃいそうですけどね。でもいろいろな訳があってですね、私にはもう恋はなくなったってこういう意味はあるようです。どうも皆さん後者の方が多いかもしれませんけれども、それではちょっとおしゃれなリズムで、リズムがあるか揃うか心配ですけれども、サントアマミーお送りしたいと思います。なんとかみんな揃ったというか、ほっとしました。なかなかね、本番になるとね、実力を発揮する我がチームでございまして、普段はって感じになってるんですけれどもね、本当に頼もしい限りでございます。さあ、これはですね、大黄河をお送りしたいと思います。大黄河といえばね、もう中国を5000キロ流れる大きな川なんですけれども、この大黄河ですけれども、1986年から1年間にわたって NHK 特集として放映されたんですよね。皆さんもきっと何年か、何十年か前に見られたんではないかと思います。そして、中国黄河の自然とその流域に生きる人々の姿を10回のシリーズで紹介されたんですね。とても宗次郎さんの雄大な曲です。小さな川から大きな河口に向かって流れていく、そんな自然の大黄河を表現してできたらいいなと思いますけれども、それではこれは CD5 番でございます。よろしくお願いいたします。
りと聞いていただいているのか、もう眠くなったなーって感じもしましたけれど、今度はCD 変えてくださいね。12番だったかなと思いますけれども、今度はですね、会長、歌詞カードをお配りいただいてあるでしょうか。皆さんのところに歌詞カードありますか。真っ赤な太陽です。あ、ごめん、間違えました。すいません。ちょっと待ってください。君を乗せてっていうのがありました。失礼いたしました。これはアニメの曲ですね。最後にね、真っ赤な太陽、皆さんで歌ってお別れしたいと思います。大丈夫かな。天空の城だったよ。君を乗せてというそうでお送りします。
歌詞カードを書いて分けていただけたでしょうか。お客さんが多いのでカードが足りなかったらごめんなさいね。お隣と見合ってくださいね。大きい声で歌ってください。眠気覚ましてよ。ね、パッと目開いてお願いします。素敵な演奏が待っています。どうもありがとうございました。ありがとうございます。